皆さんこんにちは、武田塾教務の高田です。武田塾チャンネルのチャンネル登録とこの動画への高評価、また僕への質問があればお願いします。今回は、高田への一問一答ということで、僕自身がね一問一答答えていきたいと思ってます。武田塾チャンネル。質問です。4日2日の勉強法で基礎問題成功してるんですが、新しい単元は理解が難しく時間がかかってしまい、1日では終わらないことがあり、4日2日が崩れてしまいます。どうすればいいでしょうか？水面を削ってまでやった方がいいですか？ちなみに高1で塾には入ってません。4日2日が崩れてしまう時の対処法としては、その4日の進める日の1日あたりの量をちゃんと復習しきれる量にしてください。例えば今10問ずつ毎日やってますよ。で、2日間の復習では40問の復習をしてますよっていうケースだったら、多分その10問やるとか40問復習するっていうのが多分合ってないと思うんですね。だから確実に、例えばじゃあ5問だったら終わるよってなったら5555で20問の復習、20問の復習っていうような形で、確実に終わるものを終わるペースでしてもらえたらいいかなと思います。まあ、もしくはあと基礎問題成功が難しいっていうこともあると思うんで、優しい高校数学とか、ちょっとね優しめの教材に切り替えてやるのもおすすめです。勉強の休憩時間の過ごし方、メリハリのつけ方を教えてください。これ僕自身もね悩んでました。で、僕がやっぱ一番恐れてたことは、休憩始めます、で休憩再開の時にもうあと10分休憩しようとか、何時までもうちょっと休憩しようみたいな、この休憩を自動延長してしまうっていう、まあ、僕もそういう癖があったんですね。で、多分そのメリハリつけられない人はそうなってしまうと思います。僕自身のおすすめは、まあ、今、ね、iPhone とかで、ストップウォッチとかの機能があると思うんですけど、そこで、もう10分間休憩する、で休憩終わったらアラームが鳴るみたいな、そういう風にもうスタートした状態で休憩するっていう、でアラームが鳴ったら絶対もう次の勉強に向かうっていう風に、勝手に休憩を延長しないってことを、やるべきかなと思います。本気で東京一高を目指そうと思うと、いつから受験勉強を始めるのがいいと思いますか？僕はまあ高2の夏、できれば高2の春やと思います。これなんでかというと、まあ、ちょっと理系の場合はちょっとまた話変わってくるんですけど、文系でも英語とか数学だったら完成させるのにやっぱ最低1年はかかるんですね。東大とか京大、一橋の文系だったら、まあ地歴とかもやっぱ2次レベルまで、記述まで仕上げないといけないとなってくると、やっぱ膨大な勉強量になってしまうんで、だから高2のうちに英語と数学をもうある程度のレベル、まあ普通の国公立だったら受かるよぐらいのレベルまで、仕上げておいて、で高3になったらもう最後めちゃめちゃ難しい問題の対策プラス過去問演習で、対策の追いついてない科目を高3になってから仕上げるみたいな、そういう、2年計画でやった方がいいかなと思います。だから高1の方は今すぐ始めてほしいです。今すぐというか高2になるまでに勉強スタートを切ってほしいです。でこの動画見てる高2の方は、高2中に英語と数学なんとかいけるところまで頑張るぞってつもりで進めてもらえたらと思います。これ括弧文系の話ですね。理系はまだもう少し時間かかると思います。はい、野球部の時ポジションはどこでしたかっていう質問ですね。僕中学野球部だったんですけど、練習かなり頑張りました。もう毎日ね夜8時まで、毎日ですよ、めちゃめちゃ練習頑張ったんですけど、中学2年生の時がスコアラーですね。で中学3年生の時が一塁ランナーコーチャーという形で、ちょっとなかなかね試合には出れず、中3の終わりの試合もね、僕が代打の準備してたら僕よりも先に怪我してる中3のやつが出るみたいなね怪我してるやつより期待されてないみたいなね、そういう不遇の野球部時代でした。まあ、それがねちょっと辛くて勉強頑張ろうと思ったんで、皆さんもね部活で結果出せてない人、勉強だったら確実に平等で結果出るんで、頑張ってやっていきましょう。というわけで今回は以上です。武田塾公式アプリ「ズーム武田」のアンドロイド版がリリースされました。アプリで勉強方法が分かります。詳細は概要欄から。